リモサラポニカオオソリハシシギは、チドリメシギカに分類される鳥類の一種。和名の由来は、大きく反り返ったくちばしから。ユーラシア大陸北部から、アラスカ西部の北極圏で繁殖し、冬器はヨーロッパ西北部から、アフリカ、西南アジア、東南アジア、オーストラリアの沿岸部に渡り越冬する。日本へは、旅鳥として、春と秋に全国に渡来する。 全長約39センチメートル。翼会長は70から80センチメートル。メスの方がやや体が大きい。くちばしは長く上に沿っており、気分は桃色で先に行くほど黒くなる。足は黒くて比較的長い。成長な夏和優は顔から腹にかけての体の仮面が赤褐色である。体の上面は黒褐色の軸半に白と赤褐色の縁がある。 下尾筒は白い。成長夏はメスは体全体の赤葛色味が薄い。成長冬は死ゆとも体の上面は肺褐色で顔から胸にかけては淡い褐色である。体の下面は白い。批判食器は干潟や川口のサス、砂浜に生息する。内陸部で観察されることは稀である。批判食器には群れを形成して生活している。繁殖器には ツンドラや湿地に生息する。甲殻類、誤解、貝類、昆虫類を捕食する。繁殖期は6から7月で、地上のくぼみに枯れ草などを敷いて営像する。産卵数は、普通4卵で、放卵日数は19から21日。普通は、メスが放卵する。結ケッ,ケ,ッケッとなく、ありがとうございます。